この村の遺体は全て埋葬しました。こんなむごいこと、もう二度と起こさせません。俺だけ生き残っちまった。我々種火の守り手が力になる。ラザロ街に来ないか。
頼む、ホルガル、頼む。相変わらず得体の知れん魔物だ。こっちは魔物の見張り中だよ。黒騎士の恐ろしさに比べりゃ可愛いもんさ。よし、行こう。行け。行くぞ。おや、いつぞやの兄ちゃんか。妙なところで会ったもんだな。バーナード、あんたの手を借りたくてマーサに聞いてきたんだ。それはどういう要件だい？なるほど、工房と来たか。そいつは腕が鳴るってもんだ。マーサに話がついてるなら何の問題もねえ。ぜひ俺にやらせてほしい。ありがとう、バーナード。そうだ、兄ちゃんのところへ行く前に俺からも一つ頼み事をしていいか？ああ、言ってくれ。この先にあるクレシダって村は俺の故郷でな、今は誰も住んじゃいないが、親の墓があるんだ。久しぶりに墓参りしようと橋を修理したんだが、村の中が魔物の巣窟になっちまってた。兄ちゃんの腕前は知ってる。どうか奴らを片付けちゃくれないか？分かった、引き受けよう。恩に着るよ、頼んだぜ。この先にあるクレシダって村が魔物の巣窟になっちまってた。どうか奴らを片付けちゃくれないか？魔物を一掃する。Hey! Hey! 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 H
今ので最後か。おお、きれいさっぱり片付けてくれたか。感謝するよ、兄ちゃん。おかげで墓参りができる。ここは廃村になって長いのか。俗領になったり、黒の一帯が迫ってきたり、こんな僻地じゃ生活が立ち行かなくなってな。もう何年も前にみんな出て行っちまった。思い出の中の故郷ってのはいつまでも綺麗なのに、ここも随分荒れたもんだよ。バナド、さて今度は俺の番だ。墓参りを済ませたら兄ちゃんのところへ向かうよ。じゃあまた後でな。これで頼まれたことは終わったな。隠れ家に戻ってミドに伝えてやろう。子供たちがいたずらを覚えて。お帰りなさい。こちらが各地から届いた品です。またどうぞ。ロザリスじゃ大変だったそうだな。おかえり。そっちの様子はどう？頼まれてたものは全て手配してきたそう。マーサの宿から腕利きの大工も来てくれる。さすがクライブ、仕事ができる。お前の方はどうなんだ？さっきカローンばあちゃんとブラックソーンじいちゃんが資材と工具一式を届けてくれて運び込んだところ。
工房の設計も済んだし、あとは大工を待つだけだ。楽しみだな。こっちは一段落したな。ジルの様子を見に行ってみるか。工房の設計も済んだし、あとは大工を待つだけだ。楽しみだな。こんにちは、クライブ。こちらがあなた宛に届いた品です。また来てくださいね。なんだかあちこち騒がしいな。ミドがいるからさ。シド、いいところに。石の剣の任務で問題が発生しまして。何があった？言ってみろ。はい、ノースリーチの近郊でコールの部隊がベアラーの救助を行っていたのですが、少し前に彼から知らせがあり、獰猛な魔物と遭遇して襲われたと。ですが私はようやく救出したベアラーたちを見捨てることができませんでした。そして任務の続行を命じたのです。ですがそれから何の知らせもなく。心配だな。よほど危険な状況にあるのか、まだベアラーを助けようとしているのか。今思えばコールたちの命を第一に考え、いち早く撤退命令を出すべきだったのかもしれません。シド、あなたにお願いしたいのです。コールの部隊の捜索に力を貸していただけないでしょうか。わかった、現地に向かってみよう。ありがとうございます、シド。コールからの最後の知らせによると、魔物に襲われたのはノースリーチ近郊のドラゴニエール平原とのこと。もし怪我人を抱えているなら近くで留まっているはずだ。まずはその辺りで探してみる。コールからの最後の知らせによると、魔物に襲われたのはノースリーチ近郊のドラゴニエール平原とのことです。ジルってば青い顔をしてたわ。大変だ。おお、クライブ、何が必要なんだ？じゃあな。なんだい。さあ見ていきな。持ってきな。じゃあね。何の用だ？何を作る？じゃあな。
子供たちがいたずらを覚えて。この前なんだかあちこち騒がしい。ミドがいるからさ。あら、クライブ。ジルの具合はどうだ？よくはないわ。当面の間休ませるべきね。そうか。タルヤ、彼女のことを頼む。ええ、任せておいて。そうそう、ガブがあんたのことを探してたわ。書庫にいるみたいよ。ガブが？そういえばトルガルのことを聞きにハルポクラテスのところへ行くと言ってたな。わかった、行ってみよう。ロドリグ、どうしたんだ？何か悩んでいるようだが。ベアラーの刻印を取り除く施術の日が近いんだ。その用意をしなきゃいけないと思うとね、クライブ、僕は怖いんだよ。あの施術は常に死と隣り合わせ。君たちのようにうまくいった傍らで死んだ奴らも大勢いる。それでもまだあれを続けるのかい？俺や石の剣の連中が活動できているのはお前たちが施術してくれたおかげだ。刻印を刻まれたベアラーが外を自由に歩くにはこの世界はまだまだ障害が多い。だから俺たちが道を作らなきゃならない。あれは俺たちにとって必要なことなんだ。みんな覚悟はしている。覚悟か。そうだよね、分かってはいるんだけど悩んでいても仕方ないね。とにかく頑張らないと。ああ、頼む。そういえば悩みすぎててすっかり忘れてたよ。実は施術用の鎮痛薬が残りわずかなんだ。君にお願いするのはちょっと申し訳ないけど、材料のエルモネア草を調達してきてもらえないかな？もちろんだ、手を貸そう。ありがとう、助かるよ。エルモネア草を採取できるのはロザリアのアンバー周辺さ。青々とした色が特徴的で川の近くに自生してるはずだ。あの辺りでは魔物が増えてるって噂を耳にした。どうか気をつけて。エルモネア草を採取できるのはロザリアのアンバー周辺さ。青々とした色が特徴的で川の近くに自生してるはずだ。あんたたちの話聞こえてた。手を貸してくれて助かるわ。あんたたちの話聞こえてた。手を貸してくれて助かるわ。クライブ、トルガルのことで聞きたいことがあったんだ。こいつはどうやってお前のところに？俺が子供の頃、父上が北部遠征に出向いてな。その時生まれたばかりのトルガルを拾ってきた。付近に群れはいなかったと言っていたから親とははぐれてしまったんだろう。だとよ。どう思う、語り部？間違いない。トルガルはバリスゼアの北部に生息する兵糧という希少種だ。古文献によれば兵糧は氷の女王に付き添う獣であり、高い身体能力を持ち魔法すら操るとされている。フェンリルという呼び名もあるようだな。兵糧フェンリルか。確信はないが、氷の女王とは召喚獣シバを指していると思われる。シバのドミナントは北部人にしか生まれん。兵糧が住むのも同じ北部。何らかの関係があってもおかしくはない。
なら、トルガルの力はジルの影響で？どういうことだ？氷の女王に付き添う。つまり、千葉のドミナントであるジルと長らく行動を共にするうちに、兵糧としての力に目覚めた。そして、彼女の危機をきっかけに覚醒したとしたら。確かに、あの力を使ったのは、ジルを助けようとした時だったな。今の話なら合点がいく。それはおそらく兵糧本来の力、トルガルが真の能力を得たということだろう。トルガル、すげえじゃねえか。まったく驚きだよ。いずれにしても体の方は心配あるまい。さっきもここに来るなり、わしの木の実をガツガツ食っておったくらいだよ。ここにいたのか、クライブ。マーサの宿からバーナードが来てくれたぞ。いよいよ着工だ。ほら、クライブも立ち会ってくれ。わかった、すぐに行くよ。来たぞ、ミドの工房の完成だ。よかったな、ミド。クライブやみんなが協力してくれたおかげだよ。ここでは隠れ家の生活に役立つものを作るだけじゃなくて、いろんな研究もするつもり。いい成果が上がればクライブにも教えるから、楽しみに待っててくれよな。ああ、期待しているよ。そろそろフーゴの行方の見当がついただろうか。ビビアンに聞いてみよう。本当に立派な工房ができたわね。ミドの助手としてここで精一杯頑張らせてもらうよ。おお兄ちゃん、この間はありがとうな。約束通り工房をこしらえたぜ。しかしミド嬢ちゃんの設計は大したもんだ。本職顔負けだよ。手を貸してくれてありがとう。そのうち驚きの成果を見せてあげる。いいな、私もミド先生の助手やりたい。次は何を作るんだろう。早く声かけに行こうよ。ミドの工房、後で見に行ってみようか。ブラックソーンも悪くないけど。ビビアン、進捗はどうだ？かんばしくない。フーゴの行方についていくつかの知らせは届いているが、いずれも決定打に欠ける。ロザリス付近での目撃でもあればよいが。そうか、もうしばらくかかりそうだな。お前の考えがまとまるまで待たせてもらおう。ここで待つのか？いけないか？君、世が世なら冷酷無慈悲な暴君になってそうだな。安心しろ、俺が君主になることだけはなかったはずさ。それは頂上だね。クライブ、ちょっと来てくれ。ちっとばかり、厄介な客だ。客だって？
世話になったな。旦那ならいつでもどうぞ。バイロンおじさん。おお、クライブ、お前のおじさんがはるばる会いに来てやったぞ。アルメキアから停戦の申し出があった。いかにすべきか。非を認めたというのであればこちらは断る理由はあるまい。ええ、この島もまだまだ物資が足りていない。ダルメキアからは相応の賠償をいただきましょう。さよう、金はいくらあっても困らぬ。まずは懐で誠意を示してもらおうではないか。無論、かような話ができるのもダルメキアを手玉に取ったオリビエ様の功績。まったくですな。そのお若さで風国プカと相対し、それだけでなく、まさかこれを懐柔なさるとは、誠に感服いたします。聡明なるオリビエ様にクリスタルの加護を。大いなるクリスタルの加護を。加護を。さて、残る問題はダルメキアの軍勢をいつ引かせるかということですが。ディオンが全て焼き払えばよいのだ。どのみち条約締結まで奴らが動くことはない。それまで停戦をちらつかせ、金品を持参させておけばよかろう。受け取ればそこで終わり。後の面倒を見る必要もあるまい。ゲイカ、ディオン殿下がご出陣なされば、敵も風獄プカを出してまいりましょう。もしそうなれば、当然のことながら我々も甚大な被害を。風獄プカは出てこんよ。彼は遠方で戦ごと、急ぎ戻ったところで到底間に合わん。バハムートとタイタンの勝負をこの目で見られんのはいささか残念だがね。民はいかがなさるのです、ゲイカ。万一戦火が広がろうものなら、居住区への被害は甚大に。多少の損害など捨ておけ。人が死ぬというなら、また埋めばよい。建屋が燃えるなら、また建てればよい。簡単なことではないか。ディオン。はい、ここに。託せよ。ですか。同じことを言わせる気か。直ちに陣へ戻るがよい。
承知いたしました、ゲイカ。命とあらば直ちに。父上は何をお考えか。して星読みたちは何と。星々の動きに変わりなく、ディオン殿下に裏切りの強調ありと。アナベラが正しいようだ。そうか、ディオンめ。どうしておじさんがここに。とにかく桟橋へ降りよう。子供たちがいたずらを覚えて騒がしいわね。久しいな、クライブ。出迎えご苦労。驚きましたよ、おじさん。ウェードからこの場所を聞いてな。用事のついでに立ち寄った。何でも種火の守り手の者が戦火のロザリスでお前を見かけたらしい。だったら詳しい事情を知るのに直接話した方が良いと思ったのだ。確かおじさんはポートイゾルデでロザリス城からの避難民を受け入れていたのですよね。ああ、そうだが。少し伺いたいことがあります。作戦室にいらしていただけますか。よかろう。そうだ、おい君、そこの箱に2000万ギルほど持ってきた。活動資金の足しにしてくれ。2000万。わしが知っているのはそんなとこだ。なるほど、ポートイゾルド沖に船団か。しかしまさか風獄プカとやり合っておったとはな。奴の行方を探るのにわしの見聞が役に立てばよいが。どうだ、ビビアン。ああ、協力者から寄せられたウォールド兵の報告にロズフィールド卿の話を合わせれば流れが見えてくる。地図を使って改めて説明しよう。風獄プカはテゼイを引き連れカイロからロザリアへと入った。ならばウォールードの連中はどうだろうか。ウォールード王国があらゆる戦場に顔を出せる最大の要因はその海軍力にある。黒き大型艦船アインヘリアルを旗艦とする艦隊は有名とどろく騎馬兵団と並んでかの国の二枚看板だ。灰の大陸に本拠を置くやつらが他国に入るには必ず海を渡らねばならない。素直に考えればウォールードもまたカイロでロザリスに入ったとすべきだろう。ここで問題だ。負傷したフーゴをかくまい養生させるのに最適な場所はどこか。治癒魔法に用いるエーテルが豊富にあり奴が休める居城もある場所。そう、ドレイクファングに他ならない。ではカイロより現れたウォールード軍が風獄プカを連れ去ったと仮定しよう。ロズフィールド卿の話によればポ
ポートイゾルデ沖でフーゴの手勢とおぼしき船団が目撃されていた。だがドレイクファングの麓に入るには大陸南端を迂回する必要があり、波は高く時間もかかる。果たして重傷を負ったフーゴに命の危険もある長い船旅を強いるだろうか。そこに来てウォールードの兵装をした者たちが砂漠方面に向かっているとの報告が上がってきた。陸路を選択したとするなら、砂漠を横切ることで海路に比べてかなりの日数を短縮できる。つまり船ではなく、そのウォールード兵こそが風獄プカ逃走の本命だ。これが私の考えさ。なるほど、砂漠を渡ったか。確かにポートイゾルデで見た船団には違和感があった。どこか緊張感が薄いというか、士気が低いというか。ビビアン城はあれが陽動だというのだな。しかり。ご敬願です、ロズフィールド卿。クライブ、ベルクロイ砂漠からドレイクファングへ向かえ。かなり時間は経ったが、足取りをつかめるはずだ。なら、わしも途中まで同行しよう。ちょうどダルメキア方面に用事があったところでな。わかりました。俺は支度を兼ねて仲間に行き先を伝えてきます。この辺りで待っていてください。おお殿、早く来てくれよ。講義が必要かい？バイロン・ロズフィールド卿。楽しみにしてるよ。知りたいことは、君を取り巻く人の輪をまとめた情勢の変化を見ていこう。いつでも相手になるぞ。ミドの工房作り、シドも手伝ったそうだ。先代も二代目もミドのお願いに弱いからな。おっと、フーゴの行方に見当がついた。これからドレイクファングへ向かう。まさか一人で行くってのか？今回の目的はフーゴを撃つことだ。マザークリスタルの破壊じゃない。危なくなればすぐにでも逃げ出すさ。ドレイクファング周辺はフーゴの息がかかってる。もし何かあったら砂漠の耳、ルジェナ・ダリミルってやつを探してみろ。それは？シドと個人的につながってた協力者だ。ダリミル宿場に住んでること以外は俺も素性を知らない。あいつが死んでやり取りも途絶えちまったが、事情を話せば協力を仰げるかもしれん。心に留めておこう。そういや、ロズフィールド卿はどうすれば？歓待しようにもうちの隠れ家じゃな。ああ、おじさんは俺と一緒にここを立つ。気にしないでいい。だったらいいけどよ。二人とも留守を頼んだぞ。気をつけてな、クライブ。どうしたんだ？どうもこうも、ロズフィールド卿からいただいた活動資金だよ。ああ、俺たちのために用意してくれたようだ。俺たちのためにって2000万ギルだぞ。なんでもクリスタル自治領にある屋敷の一つを売り払ったらしい。あそこもいつ戦場になるかわからないからな。ザンブレクのアホー貴族に高値で勉強させてやったと得意げだったよ。こんな額の金をポンと。なあクライブ、これって貴族にとっては普通なの？まさか、おじさんくらいだ。お前、すごい人を血縁に持ってるのな。
クライブ。この資金の使い道だが、とりあえずロストウィングさんのワインを仕入れていいか。抜け駆けするな、おっと。クライブ、ワインにはうまい魚が必要だ。ザンブレックサーモンの塩漬けも取り寄せないと。使い方は任せる。無駄遣いだけはしてくれるなよ。もし何かあったら、砂漠の耳、ルジェダ・ダリミルを探せ。ダリミル宿場に住んでること以外は、俺も素性を知らないが、事情を話せば協力を仰げるかもしれん。あんな額の金、俺、生まれて初めて見たぜ。お前のおじさん、ぶっ飛んだ御仁だな。私は大丈夫よ、クライブ。シド、いよいよ風雨多そうですね。砂漠を越えると聞きました。道中気をつけてください。こちらの支度はできました。おじさん、行きましょう。うん、善は急げだ。出発しよう。エルモの野草は川の近くに。この辺りを探すか。これがエルモの野草に違いない。多めに取っておくか。よし、これだけあれば足りそうだ。ロドリグに渡すとしよう。金持ちの貴族どもがいなくなって奴隷商も引き上げちまったが。よっ、この足さえ動きゃまだやれるってのに。またな、アンブロシア。無理するんじゃない。コール、無事だったか。よかった。ええ、なんとか。ですがシド、どうしてここへ。
ドリスに頼まれてお前たちを探しに来た。任務中に魔物に襲われ、知らせが途絶えたそうだが。申し訳ありません。ゴブリン族に襲われ、負傷者の手当てが長引いてしまいました。ベアラーたちは？数名は助けられましたが、残りはまだ2場所に。ただこの状況ではもうベアラーの救助に来たっていうのに、こちらに負傷者が出たせいで助けが遅くなって。彼らがどこにいるか教えてくれ。シド、まさか。今ここで動けるのは俺だけだ。ならばやるしかないだろう。わかりました。ここから南に行ったところで荷馬車が立ち往生しています。ベアラーの生き残りがいるかもしれませんが、おそらくゴブリンたちもまだ。わかった、すぐに向かう。ありがとうございます、シド。どうか彼らを。ああ、必ず助け出す。ベアラーたちの荷馬車はこの平原の南に。どうか彼らをゴブリンたちから守ってください。あの荷馬車か。シオ！では！